中傷とかもあるし、それも少し動き始めて、茨城県は第一歩を踏み出したということではもちろんあるんですけど。そうですね。でも大きな一歩なのではないのかなと思います。確かにその罰則がなくてどれほどの効果があるのかなということは疑問なんですけれども、まずはこれを叩き台にして、もう少しこうしたらいいんじゃないかっていう建設的な話し合いがその国という大きな単位を含めて今後進んでいくといいなというふうに思います。規則が悪かないかっていうのを一回これ作ってみて運用して足りなければ増やすっていうことはまだできるので、ある意味で星野さんの説明でまず一回それを運用しようって言ったやっぱりこの茨城県ではすごいいい取り組みされてるなと。これね、他の県がどうやって作るかということですけど、森さんはどう？やっぱり公的な機関がそのコロナに関してもそうですけれども、そういう不当な差別は良くないっていうスタンスをまずはっきりするっていうことの意味がすごい大きいと思うので、これ条例を作っていくっていうのはすごい大事だと思います。で同時にやっぱりこの差別はダメだっていうことが具体的にお店だったりとか、あるいはその職場だったりとか、具体的にこういう場面でこういう行動しちゃダメだっていうことがより具体的に明らかになっていくと思うので、そういう意味でも条例を作っていく、あるいはそのガイドラインを定めていくっていうのはすごい大事ですね。であと先ほど白さんがネットの話もしてましたけど、やっぱりその具体的な土地と結びつかない SNS でのやっぱり、中傷だったりとか差別みたいなものが